今日はこちらの変わった三脚っていうんですかね、カメラとかを取り付けられる、道具を紹介したいと思います。自転車とかのハンドルですねをつけてカメラなんかが固定できるような仕組みになっています。じゃあちょっとつけてみますね。ここがハンドルの丸いところにつくように動くようになってまして、ここですね。これでこんな感じで、取り付けることができまして、このマジックテープで、固定することになっています。とりあえずこのマジックテープでつけてみました。結構長いんでがっちりつくんですけれども、こんな感じでいいんですかね。なんか見た目が綺麗じゃないけど、取り付けてみました。ここでちょっと調整できるんですけど、角度とか向きをここで調整しまして固定して使うと。じゃあそれじゃあこれ取り付けた状態で、ビデオを録画したいと思います。アスファルトで走ってる限りあんまり揺れますね。画質はどうでしょうかね。動画撮ってる取り付けた方のカメラは手ブレ補正がないからかなり揺れるんじゃないかと思うんですが、はい、というわけでこんな感じで撮影できる、なんだこれ、取り付けのやつの紹介でした。